見覚えあるもんが。中にええもん入っとるんちゃう？発信源の一つはこの建物の中にあるね。かわいそうなポンプって、もしかしてこの子が発信源なん？ボディの状態チェック。シグナル追跡装置の反応が強くなってるよ。地下からみたい。じゃあこのまま地下に進む？うん、気をつけてね。店長さんもアリアちゃんもめっちゃ冷静やん。頼もしくてかっこええわ。この辺の壊れた高層体はほぼ宮妻に侵食されちゃってるね。宮妻って何？多分私たちが本気でボッコボコにするやつのことかな。